まもなく列車が入ります。ご注意ください。なお、この列車はご乗車になれません。鉄道動画コレクション。皆様こんばんは、としあきです。
それでは動画振り返り、今回も行ってみたいと思います。今日の動画は、不思議、快速通過駅なのに快速が止まったと思ったらドアが開かなかった、そして黄色じゃなくて青い電車が来た、瀬戸大橋線備前西市駅で撮影した動画です。はい、今回は瀬戸大橋線、宇野線ですね、の備前西市駅で撮影した、ちょっと不思議な、すごく不思議な状況を撮影したので公開しました。と言ってもまあね、鉄道が詳しい人ならね、別にそんなね、全然詳しく、不思議でも何でもないってね、話なんですけれども、これはね、単純に単線なので、行き違いね、すれ違うのが駅というか、伏線区間というか、線路がね、二つないといけないので、駅しか、ここはね、二つになってないので、ここで、すれ違うという感じで、先にね、快速マリンライナーの方が、駅に来るので止まったという感じです。はい。これをね、行き違いっていうんですけれどもね。で、本来、通過駅なのに停車するっていうのは、運転停車って言って、運転の都合で止まるっていう感じの、はい、ものなので、全く不思議ではないんですけれども、今回こういう風な編集に、はい、してみました。で、この列車、ダイヤが、乱れてて止まったっていうわけではなく、定期ダイヤです。はい。なので、毎日止まります。うん。なので、本当に不思議でもないし、遅れてもないので、定期なんでね、毎日起こるっていう感じです。ただ、青い電車の方は、あれは、ランダムというかにしか来ないんですけれども、ラッピング電車ですね。はい。瀬戸内パレットっていうね、ラッピングの電車で、これも本来黄色のやつなんですけれど、青くラッピングしてるっていう感じで、ちょっと夜なんでね、見づらいということはありますけれども、あれは相当レアというか、でも不思議っていうことでもないんですけどね。はい。と、自分の動画はね、自分で突っ込むっていうね、振り返りはね、こういう構成になっておりますけれども、ただ、鉄道に詳しい人は、それよりももっと不思議なことが起こってたと思わないですか？はい。実は冒頭ですね、普通列車の入線の放送の時に、何も通過もないのに、列車接近もしくは通過のね、警告の、メロディーが鳴ってたっていうね。あれはね、直前に特急南風号2700系でですね、こちらもすでに動画出してますけれども、この列車が、高知行きが通過していって、で、通過していったのにもかかわらず、ずっと鳴りっぱなしになってたっていう、はい、感じです。なので、実は見る人から見ると、あそこが一番不思議っていうね、感じです。なんかね、備前西市の駅で最近よく撮影するんですけれど、列車が通過した後、ずっと鳴りっぱなしになってるんですよね。しばらくの間。なんか、おかしいのかもしれないんですけれど、はい。なので、鳴りっぱなしになってたっていうので、あれ、信号連動とかでもないのかな？よくわからないんですけれどもね。信号連動だったら、通過したらね、すぐに止まると思うんですけれど、はい。ということで、通過した後もね、しばらくなりっぱなしっていうね、ことなんで、停車列車の場合はそんなことはないです。今回の動画見ていただいて分かったように、停車の場合はね、もうすぐ鳴りやんでましたよね。なんでなんでしょうかね。システムのバグなのか都合なのか、よく分からないし、他の駅ではそうなってるのかも分からないんですけれど、とりあえず備前西市の駅ではそうなってます。はい。で、快速マリンライナーね、この時、運転停車せずに通過すればね、いいのかなと、普通列車を待たせてね、快速マリンライナーが通過していけばいいのかなと思うんですけれど、これはね、備前西市の駅が、岡山方面行きがね、1番乗り場に止まるっていう風になってるから、この列車だけ2番乗り場にするっていうのも、多分案内上、ちょっと混乱をきたすっていうこともあるのかな。なので、直線側の岡山駅がね、普通列車が止まる関係で、快速マリンライナーは、先に来て止まってるっていう風なダイヤ構成になってるんだと思いますね。はい、そうとしか思えないですからね。これが備前西市の駅がね、もうちょっと乗降客数も少なくてっていう感じだったら、多分、容赦なく普通列車を2番に入れて、で、快速マリンライナーを通過させるんだと思うんですけどね。はい。ここはね、なんでなのかなと思うんですけれど、これは鉄道に詳しい人だったらね、思う疑問だと思うんですけれどもね。もちろん2番乗り場の方に岡山行きが止まることはできますからね。はい。というわけで今回はタイトル詐欺っぽいけれど、実は違うところで不思議なことが起こってるっていう、動画でした。はい。
今回の動画もし良かったなと思っていただけましたら高評価、あんまり良くないなと思われましたら低評価でも構いませんので評価よろしくお願いいたします。それでは今回も動画をご視聴いただきありがとうございました。まだチャンネル登録ねされていらっしゃらない方いらっしゃいましたら、ぜひチャンネル登録をしていただいて、で他の動画もね見ていただけると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。今回はね、行き違いの運転自転車だったんですけど、この時ね、実はお客さんね、ホームにいましたね。はい。まあ、乗れないことが分かってるからか、近づいてもなかったですけれども、うん。なんで、まあ、ね、営業停車してもいいのかなと思うんですけれど、で、前からね、この辺りの時間帯、何本か止まるんですよね。この後の、特急サンライズセットの行き違いもここでやるので快速マリンラインだとね、そこも運転停車しますし、夕方以降ね、利用者も多いんで止めてもいいんじゃないかなと思うけれど、まあ、何かの都合で通過になった時にと通過に戻せないからっていうのもあるんでしょうね。うん。